すいません、練習してたら遅れてしまった。ほんとすいません、ごめんなさい。ということで延長して14時までさせていただきます。本当にすいません。はい、ということでキャッチフレーズをしていこうと思います。いきます。福井県といえば、え、待って、戻ったかな。さ、どうだ。え、自己紹介10回ぐらいしてる。やば、ちょっと、どうだどうだ。あ、戻った、え、戻った、超焦った。え、だやっぱりね、なんか今さっきね給湯室で配信しようと思ってたらめちゃめちゃバグって、多分あそこダメだ。何なんだろう、呪われてる。本当に怖い。正義さん、タコありがとうございます。そう、場所ちょっとね急遽ね変更して、でも分かんないです、ちょっとなんか誰か来るかもしれないみたいな、急に。そうだから分かんないですけど、できる範囲までやります。はい、ということで改めましてキャッチフレーズをしていこうと思います。いきます。福井県といえば、カニ、恐竜、はい、ヒユカ。はい、ということで、すいません皆さん、本当にもういろいろしちゃって13分もオーバーしてしまいました。本当にすいません。はい、そう、ごめんなさい本当に。はい、ということで、はい、多分ここはきっとさっきした配信部屋なので大丈夫だと思います。ごめんなさい。え、なぎさんとかならないんですかね。なぎさんは普通でしたか、給湯室でやってても。私だけ？私の携帯がおかしいのかな。なんかね、電波悪すぎて配信めっちゃループしちゃってて、そう、ごめんなさい。なんか何回もショールーム、あ、間違えた、何回もキャッチフレーズをしちゃってたみたいで、ごめんなさい。ループ状態だったみたい。あれ、なぎさんは大丈夫だった？え、私の携帯がおかしいのか、私の携帯の問題か。え、ほんとすいません、ごめんなさい皆さん。はい、ということで、ただいまレッスンをしておりまして、まあレッスンっていうか自主練をしていたら、すいません、時間がそういつの間にか過ぎてしまって本当にすいません。はい、そう、今は多分きっとバグらないと思うので大丈夫だと思います。はいはい、ということで、あ、キャッチフレーズを覚えるためのループだね。確かにキャッチフレーズ、そうそうですよ、わざとですよ、そんな覚えてもらうために、はい、ループさせてまして、はい、そう、はい、そんな感じで、あ、夜ご飯じゃなかった、お昼ご飯食べました。お昼ご飯今日はね、結局お弁当で、なんだっけ、なんて言うんだろう、あれです、魚が揚げたやつ、魚を揚げたやつ、カツ、魚のカツみたいな、なんて言うんだあれ、何カツ、何カツだったっけあれ、え、なんて言うっけ、あれじゃないですか、魚の、あ、それ、アジフライ、フライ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 早口言葉みたいな、フライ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 、そう、のり弁、そう、のり弁の魚のフライで唐揚げも1個入ってて、結構豪華なお弁当を今日は食べました。美味しかった、ガツガツとバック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 食べましたね。はい、そう、本当に美味しい、うん、よかった、本当に。そう、それを食べてお腹いっぱいになって、でピュレグミを食べてお腹いっぱいになって、で自主練をしていったら、あ、なんか急にちょっと待ってよってなって、時間見たら13時6分7分で終わったと思って、
一人で練習室をわちゃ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 走り回って、やっと給湯室で配信できるって思ったらめちゃめちゃバグって、今ここです。はい。ミカさん、だるまありがとうございます。そう、よかった、本当この部屋が空いていて本当によかったです。はい、多分この配信の次が19時からもう多分ラスト配信になるので、はい、皆さん今日は19時まで、19時以降もですけど、またねお付き合いよろしくお願いいたします。はい、マルエフさん、だるまありがとうございます。そう、今いろんな方々とお話しして、してきましたね。はい、誰とお話ししたかな、さっき服部さんとかとお話しして、で私が一人でポソポソとお弁当を食べてる時にチラッて見てきて、あ、服部さんだと思って、でなんか音がすると思ったらひゆちゃんいたんだって言われて、はいって言いましたね。ひーちゃんとも話せました。ひーちゃん、すいません。本当にすいません。本当にすいません。本当にすいません。ひーちゃんさん。ひーちゃんさんっていうのも変だな。本田ひとみさん。え、なんて言えばいいんだろう。ひーちゃんさんかな、やっぱり。なんて、ひとみさん？え、ひとみさん。本田ひとみさん。ひーちゃんさん。ひーちゃんさんかな。ひーちゃんさんともお話できました。そう。あのホテル泊まってるのって言われて、はいって言って、そうで、あらみたいな、何年生って言われて、あ、高校1年生ですって言って、そしたらあらって言って、冬休みの方が長いの福井って、そこですよポイント、福井っていうのを覚えてくださってて、福井出身っていうのをはっと思って、あ、いやそんなこともないんですって言ったら、あ、そんなこともないんだって言ってくれて、本当に今日もお美しかったです。はい、本当に気軽にお話ししてくださって、そう、私が一人でこうやって練習表を眺めてたらお話ししてくださって、そう、本当に嬉しかったです。目がキュルキュルしてた、肌も真っ白でめっちゃオレンジだった髪の毛、かわいい。はい、あ、そうなんです。そうそう、話が急に変わりますが、そう、あの庭の扉を開けた時っていう映画に私出演させていただいてるんですけど、で公開日がね10月28日って決まったんですけど、そう、なんとなんかね国際映画祭になんか出るっていう情報を私も入手しまして、最近、そう、びっくりした、えっと思って、福岡かな、かな、多分9月3日か、かな、多分そうだと思います、になんと福岡の映画祭になんか呼ばれたらしくって、そう、すごいよね、スーさんハートありがとうございますね。で私はねまだ呼ばれてないの、正直言ってまだ分かんない、私は行くか分かんないけど、すごい嬉しい。はい、なので皆さん本当に楽しみにしていてくださいね。楽しみ。はい。世界デビューなのか、え、世界デビューなの、多分世界デビューまではいかないかな。翔くん、音波ありがとうございますね。そう、でも嬉しい、本当にどんどん広まってほしいですし、まあ皆さんいろんな方々に見ていただけたらなと思います。はいね、本当にすごい素敵な、もう本当に共演者の方が本当に豪華で、そうで、お話、ストーリーもすごく素敵で不思議な世界観なので、はい、本当に多分ね今まであんまり見たことないような映画だと思います。なんか不思議な世界観で、でも本当に結構景色とか、あと道を歩いてるシーンとかが多いんですよ。だからね、周りの風景とかそういうのも楽しめると思います。なんか綺麗ですね、とにかく。
で私も一回ね、先行上映みたいな、そう舞台挨拶の時に一回見たんですけれども、本当にね綺麗なのよ、びっくりした。え、じゃこんな綺麗に細かく色も色彩もいい感じで出るんだと思って、そうなので皆さん楽しみにしていてください。私も結構ね重要な役っていうか、の主人公がちっちゃい陽子ちゃん、普通の陽子ちゃんですね、加藤柚子奈ちゃんが演じている陽子ちゃんっていう役がいるんですけども、その中学生版って言って、その子が大人になった姿、中学生になった姿を私が演じています。そうはい、ということなので皆さん楽しみにしていてください。はい、そう、いや懐かしい、もうね結構前ですね、写真じゃない撮影も去年かな、去年なのでちょうどこの時期かな、じゃあもっと前か、もっと前だけど、本当に6月とかそんぐらいに撮影したので、そう、そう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 、だから楽しみにしていてください、うん、ねえ、ゆずなちゃんにも会いたい。でも最近もうゆずなちゃん本当にすごい、もうテレビ見たらもう絶対いるもん、 CM とかにもさ、ゆずなちゃんよく見かけます。本当にすごい、あんな可愛いキラキラな子と私が共演してしまったなんてって思ってたら、ちょっと待ってって思って、ちょっと待って、え、サブちゃんさん、ありがくまたわね、え本当にショック、なんで私は髪を持ってないのよバカ。サブちゃんさん、は、間違えた、くまたわ、ありがとうございます。サブちゃんさんということで、私はサブちゃんさんのことを語りますね。今ちょっと髪がないので許して。サブちゃんさんはまずね、名前の印象が強すぎて、そう、希望、愛、幸せ、そして比喩か、これも結構ハマってますね。私好きなんですよ、このサブちゃんさんのお名前が。嬉しい、本当に。サブちゃんさんは韓国の方なのかな、ね、名前が韓国語だ、韓国語なんだけど、カムサムダサンヘサンヘアンニョン、アンニョン、韓国語もちゃんと喋れるようになりたいな。サンヘサンヘよとかしか分かんないちゃんと覚えたいね。ありがとう、サブちゃんさん、ありがくまたわ。ハート、はいね、そうだから本当にね、お話し会とかでもよくそのいらっしゃるんですよ、海外のファンの方が、中国とか台湾とか韓国とか、そういろんな方が来てくださるんですけど、ね、その時にね、本当に皆さんが日本語を喋ってくださるんですよ、逆に。そうめちゃめちゃね本当に上手で、そうサラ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 と、そう本当にねすごいびっくりした、うん。そうだからね、私も逆にね、もう来た瞬間から私が韓国語とか中国語とかそういうのを話したら絶対かっこいいよね、あんにゃーんとか言って。そうね、私もちょっと勉強したいな、そろそろ時間ある時とか勉強したいですね。翻訳機を使うから遅いです、いやいや全然、もう本当にねすごいのよ、会話もちゃんと成り立つんですよ。私がはいはいとかなんか言ってもうんうんうんってなんか本当に理解してるんですよ。本当にすごいよね、本当にすごい。私もちょっと頑張ろう、うん、うん、はい、
あれはわかるよ、美味しいとか。ちんちゃましさよ。パク。美味しい。とっても美味しいだった気がする。ちんちゃましさよ。とか。あと何があったっけ。ちょっとわかんない。そう。あんにょん。ね、なんだっけ、ありがとうございますなんだっけ、カムサムニダ、カムサムニダ、モロゲイスミンダーみたいなやつもあるよね。あれなんだったっけな。ね、グローバルな女になるかな。グローバルな女になりたい。モッパン、モッパンってなんか食べてるやつじゃないですか、パクパク。そう、はい、って感じですね。うん、ということで今日はもう、はい、なんだろう、あ、そうだ、今日さっきお団子結び直したんだけど、ちょっとなんかダメですな。はやちゃんさん、クマありがとうございます。クマ、今日は何曜日だ、今日は水曜日、木曜日、よいしょよいしょ、水曜日か、水曜日ってことは1週間の真ん中ですね。あと1週間、あと少し頑張ろうね。ってことは水でしょ、水が今3日4日5日6日7日8日、あれ、エイトの日って月曜日、あれ月曜日なのか。 GS さんタコありがとうございます。エイトの日って3日4日5日6日7日8日、月曜日か。え、月曜日って皆さん休日ですか。え、平日、あ、だからか、だからみんななんか有給取ったとか言ってたんだ、そういうことか。やっと理解した、平日なの。え、てっきりめっちゃ休日だと思ってた。いやー、普通に平日じゃん。そっか、そりゃまあ、いやー、そうだよね、だから皆さん有給取るとか言ってらっしゃったのね。いやー、悲しい。まあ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 、落ち込まないで、たくさん写真あげますから待っててね。うん、たくさん写真を撮って皆さんにお伝えしますからね。うん、しっかりとお任せあれ。そう、 そうだよね、8月8日、そうだもんね、そうだよね、8の日だからね。それは毎年違うのかな、毎年休日になったり普通に平日になったりとか。うん、休み取ったけど外れた、そういう時は、そういう時はまあ推しメンのことを考えながら素敵な休日を送ってください。はい、いろんなとこドライブ行って、今も推しは頑張ってるかなとか、あ、この景色推しに見せてあげようとか。そうですね、はい、はい、ね、配信どうなのかね、配信あればいいけどね、本当にあるはずなんだけど、ないのかな。うん、どうだろう。うん、私も頑張りますよ。皆さんに会えたらいいなと思います。待っててね。
そうそうそう。まだ3時じゃないのに眠たくなってきた。早い。 T シャツ色かわいいでしょ。ミント、ミント色、ミント色です。ここにはマロンガールド。ゆいゆいさんからお下がりでいただいたお洋服です。ちょっと大きめ見せますね。じゃあ今日の格好、今日は昨日はね結構ロックな格好をしてて、ドクロがここにドーンって書いてあったやつなんですけど、今日はもう普通にちゃんとしたレッスン着です。イエイ、おイエイ。今日は普通だよ。いて、せーの、せーの、はっ。あと何があったっけ。あ、福留の卒業公演でなぎいち、そうだ、なぎいちしたんだ。あれずっとしたかった、なぎいち。やっとできましたね。夏っぽい曲かわいいよね。やっぱり夏っていいなと思いました。 AKB 夏曲やっぱり多い。夏曲やっぱいいね。うん、いいわ。うん、はい。あ、そうだ、あと今回はこれ言っていいのかな。いや、やめとこう。ネタバレはちょっと避けとこう。ネタバレは NG にしときます。はい、でもちょこちょこね、その今レッスン普通にしてるからちょこちょこ音が入りそうになるので、もう本当にとにかく大きい声で話しますね、音が入りそうだったら。はい、はい、こんにちは皆さん。うん、ヒユカも夏とよく似合うだろうね。お、なんかちょっとなんかいいこと言っちゃって、なんかです。本当ですか。でも今日結構夏カラーじゃないですか。青で可愛い、本当に爽やかって感じですね。ひびわっぱさんお疲れ、ありがとうございます。お疲れ。さあ今何時だ、何分だろう。
私全然白くないですよ。ほらもう黒い、焼けちゃった普通に。ダメだわ。38分、了解です。じゃあ55分になったら教えてください。この部屋本当に寒いよ。ちょっと待ってくださいね。一瞬抜けてもいいですか。一瞬ちょっとこの腕ボスを取ってきてもいいですか。何秒で帰ってくるか皆さん数えててね。じゃあちょっと行ってきます。ピュン、急がせ。よし、間に合った。めっちゃレッスン場まで行ったんですけど超静か で途中で私が急げ急げって一人で言ってたから超恥ずかしかった。絶対聞かれてた。一人でやばい急げ急げとか言ってて、めっちゃ練習場シーンとしてたから、もう絶対聞こえた。もう恥ずかしい。はい、何秒でした。12秒。くぅ、5秒はいけた。5秒はいけた。悔しい。普通にね、やばいと思って急げ急げって一人で言ってたら、もうめちゃめちゃ静か。もう恥ずかしくなったもん私。12秒。12秒って言うとめっちゃ可愛いよね。一回レッスンしたんですけど結局コロナでなくなって披露しなくなっちゃった覚えがあります。可愛い歌。12秒。唇触れたのは柔らかなダイヤモンド。今まで君が守っていたもの。どうすれば。誰がいたの。みんないましたよ。みんないた。うん、ミカさんハートありがとうございます。え、36秒だったの。全然普通に倍じゃん。倍だ。うん、3倍かける3だ。誰12秒って言ったの。めっちゃ優しいね。超甘くしてくれたのかな。はい、そう、ゲットしました。そう、結構長かったか。あそこでちょっともうちょっとねためらいなくスムーズに走れたらよかったなと思いますね。そしたらやっぱ金メダルは取れたかなって思います。はい、本当にありがとうございました。すいませんって感じだね、さすがに。うん、あそこをちょっとスムーズに行けたらよかったかな。うん、あと今ちょっとレッスンもしかしたら始まってないかなと思って焦ってちょっとレッスン場も一回覗いちゃったの。それもあった。あそこのためらいがダメだったね。うん、そこはもうやっぱね自分貫いていけばよかった。うん、悔しい限りです。応援ありがとうございました。はい、そう、負けたわ自分の心に。うん、はい、なんか書いてある。なんだこれ。MRTA、 読めない。読めません。そう、今日はもうね、でも今からちょっとあるんですよ。そうだからね。誰かいた？
誰がいた。でも私ね本当に急いでて恥ずかしいのもあってやばいやばいってもうサササってきたのでちょっとね先輩の顔は見てませんね、ごめんなさい。でもとりあえずめっちゃ静かだったのは、はい、そう今日はもうね投資だったんですよ、はい、早いよねもうあっという間、もう8の日まで、まあ、あと少しですから、そう投資でしたね、うん、頑張ったよ、いい感じ、はい、そうあと5日だよ、5日、だってもうだってこれで収められるんだよ、チッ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 、はい、大輔さんバラありがとうございます。そう今は休憩中、そう今は休憩中なのでみんな楽屋にいらっしゃったんですけど、そう配信してるとねなんかたまに時間が早まったりするんですよ、リハの時間とか、そうちょっと早めに終わらせましょうみたいになるから、そうたまに配信してて間に合わないとかもありうるから、そうめっちゃ焦った、もしかしたらそうなってるかもとか思って、指きれい、嘘全然きれいじゃないよ、でもありがとう。お昼食べました、お昼はアジフライ食べたようん。偉いでしょう、サンリオキャラクター何が好きですか。ケロケロケロッピです、とバツマルくんとハンギョと、なんか好きですねあの3人が、うん、ケロケロケロッピー、納豆しか食べてない。でも納豆私大好きです、納豆食べたいな、食べようかな、最近食べてないから食べたい、納豆大好き、本当に朝食べたらなんか超元気出る気がする、私だけ。めっちゃ納豆って良くないですか、私めっちゃ元気出るんですけど食べると私だけ。そう納豆、オクラとかなんかネバネバしたの好きですよ普通に、うん、はい、納豆単体もいいの、そうなの、じゃあ納豆だけでもいいのかな。そうでもなんか見たんですよテレビで、なんか納豆を冷蔵庫から出してすぐに食べるよりかは一旦常温に戻してから食べるといいらしいですよ、うん、納豆食うだけに納得だわ、だって面白い、とっても面白いめっちゃ腹立つやつ、超面白いんですけど、あげ納豆、納豆な、なんてなんて、もう一回聞かせて、納豆を食うだけに納得だわ、だってちょっと私もなんか考えよう、納豆がうなっと、これダメ、今のなし、今のなし、はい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 、ですね今日はいい天気だ、今日は快晴だな、うんうん、今日はいい天気ですね本当、皆さんねこういう晴れた日にはやっぱり冷たいものが食べたいでしょう、うんうん、はい、まあ、やっぱね皆さんに涼しさを届けるため今のちょっとねギャグを、はい、あ暑い、よかった、ちょっと暑さ増しちゃった、まあさすがに今のは面白すぎたな、ごめんなさい、さすがにもっと暑くさせるつもりはなかったんですけどごめんなさい、
さっきの分かった？ダジャレ。これはうなってる。納豆がうなってます。納豆がうなっとう。なっとう、まあ、ちょっとね方言が入ってますね。うなっとう、嫌な感じですね。はい。あ、よかった、涼しさが来ました。よかったよかった。あ、これが北陸の風。あ、よかった、北陸の風を味わえて、味わっていただけてよかったです。さとしさん、レインボースターありがとうございます。はい。なんで若いのよ、親父ギャグ。え、これ親父ギャグになっちゃうのかな。でもなんかそういうの言っちゃうんですよね、思いつくと言っちゃう。ガジュアルとかすぐなんかおっって思ったら言っちゃいますね。今日はメイクしてるのは普通にあの最後の配信じゃないですか。最後の配信というかイベントがもう今日で終わりなので、さすがに最後は可愛くいたいなっていう気持ちでメイクしました。ゴッゴッ聞いてください。なんとリップ忘れてめっちゃ血色悪い、本当にすいません。これリップとかつけれるのかな。あ、つけれない。ショック。でもリップ忘れちゃって血色がないんですけど、ね、目はねしましたよ。でもちょっと今日は涙袋が全然ないんだけどね。紫ですよね。うん、はい、赤ペンで描こう。赤ペンで描こうか。そっか、確かに。もう最終手段だよね、赤ペンとか。はい。そんな感じで、まあ、今日はねちょっと可愛くいたいっていう感じです。ん？あと10分？今何分だ？ 50 分？なんかこうやって噛むと、あ、ほら若干血色が。あ、51分。じゃあ間もなくか。早い、ごめんなさい。急にいなくなってこれを取りに行ったりとか、急にバグっちゃったりとか、まあ、まず遅れてしまってすいません。本当に本当にすいません。最後の最後なのに申し訳ない。そうだよ、これはゆいゆいさんにもらった T シャツだよ。よくお気づきで。はい、本当に。でもね、最後の配信さすがに17時間違えた、19時からの配信はさすがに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 もう遅刻しませんようにお願いします。忘れるな忘れるな自分。はい、皆さんちょっとまた忘れてたらもうめちゃめちゃ怒ってください。はい、私も忘れないように気をつけます。はいはい、ということで、じゃあそろそろランキングを読んでいこうと思います。いきます。13位、のむの、のむのむずさんかな、のむのむずさん、ありがとうございます。また見てください。12位、塩こうじさん、じさん、ありがとうございます。また見てください。11位、マルエフさん、ありがとうございます。また見てください。お、ランキング変わった今。あ、今のとこ大丈夫だ。10位、大輔さん、アットマーク、夜のラスト一枠、燃え尽きようぜ、燃え尽きようぜ、ありがとうございます。また見てください。9位、さとしさん、ありがとうございます。また見てください。
8位翔くん、アットマーク仕事サボり中、頑張って、ありがとうございます、また見てください。7位ミカさん、 T シャツの色もひゆかちゃんも可愛い、ありがとうございます、また見てください。6位タランボさん、ありがとうございます、また見てください。5位プッチーニさん、ありがとうございます、また見てください。4位はやちゃんさん、ありがとうございます、また見てください。3位 GS さん、ありがとうございます、また見てください。2位ひゆあっぱさん、アットマークかわいいひゆちゃん、ありがとう、こちらこそ見てくれてありがとう、また見てください。そして1位はサブちゃんさん、アットマーク希望愛幸せ、そしてひゆか、ありがとうございます、サブちゃんさん、くまたはありがとうございました。さらへんさらへん、いやこれかわいいじゃん、あなんか面白いな。はい、ということで以上になります。では最後スクショタイムして終わりましょうかね。では行きます。はい、チーズ。はい、中学生、中学生じゃないよ、高校1年生だよ。うわ、はい、はすいませんもう終わります、ありがとうございます。ってことで終わろうと思います。では皆さんありがとうございました。19時からの配信でよろしくお願いします。ではありがとうございました。